風。あ、そんなに嬉しそうでどうしたの。いつの間にか大人になって、君のことがまだ信じたって。重ねた思いなら今も消えなくて。変なことを言うけど笑ってね。ずっと理想のデートを描いてて、店に入ったら視線が流れてて、やっぱ